玄関にあるものを足すだけで家の運気と金運が激変します。それは光です。玄関は運気の入り口。太陽のエネルギーを補うのが開運の鍵。たとえ窓がなくても大丈夫。サンキャッチャーで光を反射させてキラキラした動く光を作りましょう。これが空気を浄化し幸運を呼び込みます。コメント欄に光を受け取りますと書いて、その豊かさを手に入れてくださいね。